入らんのかい。ダメ作業風景をと思ったんだけど。無理じゃな。こんぐらいはこんぐらいはこっち以上。手は見えるけど、もう物は見えんだよ。今、次落ちていきようだけど、ここな。全然わからん。全然わからん。
そう、残念だね。まあ、一応取んだけど。うん。